いや、そうじゃなくて警官をやめちゃうよ。来ました。あんたも。かまぼこ無事でよかったです。あれ、なんかおかしいぞ。この本固まっちゃってるよ。誰も読まないからくっついちゃったのかしら。そこ。どうしたのエリー。本棚の奥、くしゃみ止まりました。何かもわーっとした